スミンライスが入りました。炒めていきます。ご飯はこういうので炊いています。何にでも合うクレイジーソルトです。ケチャップを投入です。美味しそうですね。あ、あれ切ろっか。あ、まあ、いいや、切らない。あ、え、切る？切った、切った。チキンライスができました。これからオムレツにしていきます。卵3個使ってます。やっぱり下が固まる。美味しそうですね、これは。バターの風味がすごい美味しそうなオムライスができました。もう一個作っていきます。完成。あー、チーズが乗っちまいました。オムライスの完成です。いただきます。美味しい。うわ、完全についた。あんめんはこんな感じです。いただきます。あ、もう完全にスクランブルエッグですか。美味しい。美味しいです。あのメイド喫茶で食べるオムレツより美味しいです。メイド喫茶1回しかやったことないですけど。それではまた、うん、じゃあスクランブルエッグ。スクランブルエッグ丼、スクランブルエッグオムライス完成。ごちそうさまでした。